皆様おはようございます。本日はタヒチの大自然とお祭りを楽しむ南の楽園散策ツアーにご参加いただきまして誠にありがとうございます。本日はですね、もう日曜日の朝9時からという、早い時間からご参加いただきましてありがとうございます。なんとですね、今日は、雨も降らずですね、なんとかタヒチも耐えてくれているということなので、最後までぜひお楽しみいただけたらと思います。はい、それではですね、早速オンラインツアーに入っていきたいところなんですが、まず最初に私の方より、注意事項と、ご協力についてご案内についてお知らせさせていただきます。ただ一度画面を共有いたします。はい、ただいま画面は見えておりますでしょうか。本日ですね、皆様たくさんの方にご参加いただいておりますので、いくつか注意事項がございます。まず1つ目です。本日は皆様全員ミュートの設定でお願いいたします。何かですね、気になることとかがあってもですね、皆さんがお話をして質問してしまうとどうしても混乱してしまいますので、こちら大変お手数ですがミュート設定でどうぞお願いいたします。続いてビデオの設定についてです。こちらはですね、特に指定はございませんので、自分が参加しやすい設定でご参加いただけたらと思います。斜め線がついている状態がビデオが開始されていない状態で、ついていない状態が今私のようにですね、顔が映る状態となっておりますので、こちら自由にお切り替えの方をお願いいたします。そして右上ですね、チャットについてです。本日皆さんマイクミュートの状態になっているんですけども、何か気になることとか質問したいこと等ございましたら、ぜひチャットの方からお寄せください。こちらのチャットからですね、ご質問いただいた内容を私の方から本日のガイドの陽太さんにですね、こんな質問が来てますっていう風にお伝えいたしますので、ぜひそちらの方活用してください。また質問ではなくてですね、綺麗とかっていうようなご感想でも全然問題ないので、ぜひ一緒に楽しめればと思います。続いてお名前の表示についてです。こちら特に、指定はございませんので、自分が参加のしやすいお名前で、表示の方どうぞお願いいたします。そして最後に、アンケートのご協力についてのお知らせを最初にさせていただきます。本日のイベント終了後にアンケートのご協力をお願いしております。もしですね、こちら、ご回答いただいた方にはなんと現地のですね、ガイド陽太さんよりお写真のプレゼントがあるということですので、ぜひ、皆さんもですね、ご協力の方をお願いしたいと思っております。はい、ということで私の方からのご案内は以上になります。それではもう皆さんですね、きっとお待ちかねだと思います。早速陽太さんに、案内していただきたいと思います。では陽太さんお願いいたします。はい、ありがとうございます。こんにちは。はい、本日のこんにちは。日本はおはようございますですね。そうですね。タヒチはこんにちはです。午後2時です。はい、はじめまして。はい。タヒチで、観光ガイドをしております横井陽太と申します。本日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。今日いろんなもうですね、楽園ツアーだったり楽園の散策だったりとかお祭りを楽しむなどいろんなコンテンツが盛りだくさんだと思うんですが、本日ご案内していただける場所をもう一度教えていただいてもよろしいですか？はい、こちらですね、今私ビーチの上にいるんですが、タヒチ島、タヒチというとフランス領ポリネシアの島々のことを指しまして、その中で、一番主要となる島ですね、首都パペーテがある島、タヒチ島一番大きな島の、プナアウイアという地区におります。ここで、スポーツイベント、プアロマオフが開かれます。でそのプナアウイアの中の、ビーチですね。でタヒチといえばこれ、水上バンガローが私の指の先に見えて、ちょっと遠いですけども見えておりますね。こちらがインターコンチネンタル、タヒチリゾート&スパ、タヒチの代名詞になってますね、水上ホテル。それから向こう遠くに見えてるギザギザに見えてる山が、あれがこの島じゃなくて隣の島のモーレア島というところになります。モーレア島の隣にあるタヒチ島で今日はこのスポーツイベントを皆さんに、お伝えしたいと思っております。はい、お願いいたします。もう海水浴も非常に盛り上がってましたね。今お子さんの声がたくさん聞こえてきました。はい、今日はこちら土曜日ですので、
子供連れの方がたくさんいらっしゃってて、もう人も犬もくつろいでる。本当ですね。はいもう日本は今で7月18日の朝、9時なんですけども、タヒチはもう7はい月17日のお昼の2時ということですね。そうですね、時差が、マイナス19時間あになります。 19時間もあるんですね。そっかそっか。ハワイ反と同じ。対で言うと、ハワイと同じ。はい、あその通りです。へーいやー、楽しみです。もうこの、ちょうど奥に見えてきてるのがもしかしてお祭りをやってる風景とかになるんですかね。そうです、今ちょうどやり投げが投げ終わって、はいはい。 8分間の投げ終わって、選手が自分の槍を回収しに来てる場面になります。今ちょうどココナッツが下ろされてて、はい、見えます？よいしょ。すごい色鮮やかな、腰に布を巻いていますね。そうです、あれがパレオと言いまして、はい、これが、ユニフォーム、選手たちの、選手たちはこれを身にまとって競技しないといけないという。例えばですけど、ジーンズとかではダメですという、トラディショナルなスポーツの今回は祭典なので、パレオを着用義務ということです。はい、2倍楽しめますね、そのスポーツをやってるそうですね、色鮮やかで、はい。で、お土産とかにもいいですよ、タヒチにお越しの際は。ありがとうございます。早腰に速なんですが、巻くこともでき先ますし、ほどの、はい、先ほどのですね、犬の様子を見て、犬くつろぎすぎっていう声と、あと早速1個質問で、日本と違って犬は自由に歩いていいのでしょうかっていうコメントもいただいてるんですけど、ここはドッグランとかも OK の場所とかなんですかね。OK ですね。はい。厳格に、ダメっていうことにはなってませんのでね。はい、じゃあ犬もすごく過ごしやすい国ですね。過ごしやすいですよ。あと気温についてのご質問いただいています。今何度ですかっていうことなんですけども。今ですね、今28度ぐらい。そうなんですね。今冬です。タヒチ冬で。冬か。そうなんそっか。南半球ですもんね。南半球です。日本の季節逆ですよ。そっかそっか。いやちょっと皆さんの格好を見て、その冬ってことを忘れてしまっておりました。本当にそうですよね。真冬なんですよ。ちょうど今、貴重な場面、選手の真後ろに来て、この槍をアップでお見せできる場面に来ました。長いですね。長いんですよ。10本みんな持ってて、この先っぽに金属の刺さる部分が、ついてて、で、みんなそれぞれ名前を書いて、番号を書いてあるんですよ。でこれを22メートル先にある、9メートルの高さにつけられたヤシの実1個に向けて、みんなが一斉に投げるというとんでもない競技でございます。もしかしてあれですか、その右側に今映ってたちょっと細長い棒の上に丸いチョンっていうのがついてたんですけども、あそこに向かって投げるんですか？はい、あそこです。空に。見えます？ちょっとこれ、ズームなんで拡大できないのがあれなんですが、空の上にこう棒の先っぽに取り付けられてる。皆さんも見えますでしょうか？あんなちっちゃな的に向かって皆さんで投げるんですね。そうなんですよ。すごい。ちょっと。これ、始まりそう。始まった。投げた。こうやって投げるんですよ。下から。よっ。すごい。よし。ものすごい真剣。うわー。棒に当たった。
頑張れーっていう声援も届いております。ね、本当に声出ちゃう。見てても頑張れってね。でこの皆さんの顔をね、表情ぜひご覧いただきたいです。すごい真剣な。真剣ですね。真剣でしょう。これが人が主役なところがタヒチの魅力だと私は思ってまして。確かに競技もユニークですけど、それに臨む方たちも真剣さっていうのがまたいいですね。そうなんですよ。早速質問で、頭に巻いている葉っぱの冠についてなんですけど、何か意味があるのでしょうかという。こちらも伝統衣装ですかね。はい。そうですね、伝統衣装と言っていいですね。自然のものを身につけると、こういう風じゃないといけないとは書いてないですけれども、人を重んじた格好でパレを、着て、で頭には葉っぱやお花や、なんでお花の冠している方、花冠もしている方もいるんですが、そうなんですね。そういう、ポリネシアを代表する選手であることを表すような格好で来てくださいと書いてあります。早速一本刺さってるのが今見えました。思いっきり刺さってますね。刺さってますね。あれ、しかも上の方に刺さってるので、ココナッツの部分でも上の方が得点高いんですよ。近くにココナッツに点数書いてあって、あ、また刺さった。あれは4点。一番上が10点で、わあ惜しいな今の。18、6、4と書いてあります。書いてあるのちょっと写真をシェアしてもいいですか？はい、ぜひお願いいたします。はい、少々お待ちください。こちらですね。本当だ。見えます？数字が書いてありますね。横に線書いてあって、上から18、6、4。またこの8点のところに穴が開いてますね。この線の引き方もいいでしょう。なんか適当じゃないですけど、なんとなくで引いてある感じがタヒチを表している写真です。確かに4の数字とかちょっと書き直したのかなっていうぐらい何回もこう引かれてるような感じが。結構刺さってる。もう6本ぐらい刺さってる。すごい。多い時だと最高、60本ぐらい刺さるそうですよ。60本ですか？すごい。じゃあ1人10本の槍を持ってて、でもそっか。でも参加人数って大体どのくらいいらっしゃるんですかね？ちょっとかなり多くの方いらっしゃると思うんですけど。かなり多いですよ。10チーム、1チーム10人の10チームなので、100名が10本を投げるので1000本投げてます。8分間に。なるほど。じゃあ、この同じカラーのパレをこう身につけている方は同じチームということなんですかね？そうですね。はい。そうです。こちらの方たちはチームですね。すごい。かわいいです。一致団結。この方は頭にティアレタシのお花の花冠ですけど、いい香りするんですよ。色が違います。本当だ、白色の。これ国花です。ティアレタシガーデニアン、タヒチアンガーデニアンですが、すごくいい匂いします。素敵です。わあ、すごい。ちなみにこれもしかしたら参加をしたくなった方がいらっしゃるかもしれないんですけども、参加が一般の方ですか、それとも誰でも参加できるんですかっていうご質問も届いておりまして、こちらはもうヨンタさんも参加したいと思えばできてしまうんですかね？なるほど。ですね、これに関してはすみません、ちょっと正確にはちょっとお答えできないんですが、先日聞いたところによると、そんな誰でもって感じじゃないですね。ちゃんと申請出して、ある程度ちゃんとやってる人じゃないとダメっぽい感じはしました。
確かに。でも皆さんのこの投げ方とか、その刺さり具合の技術を見ても、素人の感じには見えないですもんね。そうですね。これ、おそらく私がやったらもう全然と違うところに飛んでっちゃうと思いますね。これ、相当みんな編集されてますからね。素晴らしい。ちなみに、はいはい。その時、言ってたんですが、そのツアモツ諸島、島でココナッツがたくさんある島に住んでる方たちは、はい。もう歩く前に槍を投げてると。3歳か、もう3歳ぐらいからもう投げてるとか、本当かどうかちょっと分かんないですけど、そうやって言ってましたんでね、パピーが。その島のお父さんが言ってました。はい。歩くより前に投げてるからね、我々は。なるほど。でも説得力がなんかありますね。あの力を見ると。あ、やっぱ驚異の視力と運動能力というご感想もいただいてます、ね。確かに。目いいですね。確かに、確かにと。これが落ちてしまった槍たちですかね。落ちてしまった方。あ刺さってる方。もうほうきのようについてますね、槍が。すごい。これを8分間のセッションを8回行います。それで合計点数で争う。なるほど。すごいですね、本当に。こうちょっと想像以上でした。こんなに刺さるとはなんかあまり思ってなかったので、なんか貴重な場面を見させていただきました。よかった、お見せできてよかったです。はい、ありがとうございます。このスポーツイベント、トゥアロマオヒという今日のイベントは、島の一番大きなお祭り、ヘイバイタヒチというお祭りの、中の、一部分でありますね、スポーツ部分。その他に音楽、歌、ダンスなどもあります。で、ダンス、先週ちょうどダンスが終わりまして、ちょっと今日はダンスは皆さんにご紹介できないんですが、先週私見てきまして、素晴らしかったですね。こういう今、タヒチの7月っていうのがですね、タヒチが一番こうお祭りとか、催し事が多い時期で、タヒチが一番輝く時期と私は思ってます。そうなんですね。はい。もう今決めました。タヒチに行くときは必ず7月に行くぞということを今決めました。7月いいですよ、本当に。本当にいいです。ちょっと今場所移動してますので。はい、こちらもすごく人が集まってますね。重量上げ。こちらですね。これ何を皆さん持ち上げられてるんでしたっけ？この重量。日本だと、石、大体米俵とかを日本だったらやるんですけども、石ですか？巨大な石です。はい。ワンちゃんも寝てる。ここにもくつろいでるワンちゃんが。すごい特等席ですね、ここの位置は。すごい。なんだ遺跡の前でやるっていうのも、なんだかいいですね。伝統をより感じられます。ティキと後ろで見守る中。これを何キロぐらいあるんだろう。うわー、すごい。これ何キロだろう。ちょっと遠いかな。こんなに近くまでありがとうございます。目の前。タイムウォッチも。重量上げが。一瞬でしたね。一瞬でしたね。これもカウントに入るんですかね。入ります。3人、ストップウォッチ持ってる方が、3人の石が
地面を離れてから持ち上げて安定するまでなるほど。3人の方が測って真ん中取るっていう、みんなそれぞれね、時間が変わります。じゃあ今、またお見せしますね。持ち上げそうですね。すごい肉体が。わあ。さあ形もね、向きによって全然違いますんでね。緊張の一瞬。すごい。やっぱなんか先ほどのやり投げよりも非常に人が集まってる気がするんですが、やっぱり重量挙げはもう名物イベントなんですか？スポーツイベントの中でも。はい、名物イベントです。これはもうずっとやってますね。審査員が手書きの秒数書いてるの見えます？名前、一番左に名前が書いてあって、はいはい。タイムが1回目、2回目のタイムで、順位を今書いてる。この斜め線は持ち上げられなかった人とかなんですかね？斜め線を落としちゃったりとかですね。なるほど。はい、持ち上げなかったり落としちゃったり。持ち上げて、静止しないといけないんで。Le classement. 11e, Tave Raphaël. 10e, Tinoroa Patrice. 9e, Williams Brandon. 8e, Rafael Antonio. 7e, Haris す Nari. ごい、もう大使中の方が集まってるんじゃないかなっていうぐらい、もう日本でとかでいろんな人が集まってますね。4e, Poncy Klaus. そうなんですよ。 3e, みんな楽しみにしてますんでね、このイベント。2e, le vainqueur, Leonard Taylor. 今、順位を発表してて、名前を呼んでて。よかったです。重量上げ見れてありがとうございます。よかった、ちょうどよかった。興奮しました。はい、ちょうど今、そうですね、一区切りついた感じがあって、皆さん立ち上がっているので、ちょうどよかったですね。はい、ありがとうございます。いいえ、とんでもないです。そしてこちらは、ご飯で皆さん、お昼過ぎでね、この食事の売店、マータ七ってこの右側に書いてあるマータ七の伝統料理。なるほど。すごいですね。なんかその頭に巻いてる葉っぱじゃないですけど、お店にもこの周りにたくさん植物の装飾がされてて、はい、自然を非常に感じます。はい。そうそう、確かに。こういうお祭りごとあるときは大体こうやってですね、植物で、これ本来はプレハブみたいな金属の部分があったりするところを隠してじゃないですけど、伝統行事によいしょちなんでちゃんとこうやってカバー。うわー、すごい。今ちょっとこの状態についてのご質問で、この密になってるんですが、タヒチのコロナの状況とかってどうなってますかということなんですけども、いかがでしょうか？今はですね、割と落ち着いてますね。去年の11月ぐらいに一時ちょっとこう感染者が増えた時期があって、はい、グラフで見るとそこがこう山の頂点になって、で今年に入ってからはずっとこう右下下がりに入っていって、先週ぐらいまではもう毎日新規感染者がゼロだったり、何日も続いた日があったんですが、数日前、3日前ぐらいにデルタを持ち込んじゃった方がいて、その方が隔離を無視しちゃって、移しちゃったんですよ。
そうで、昨日23人かな、新規感染者、デルタ株っていうのが出ちゃって、まあちょっとまた気をつけようっていうところです、今。なるほど。はい。大地はもう観光の部分はもう結構自由に行き来できるようにはなってきてるんですか？国によってはできるようになってます。アメリカでしたり、日本もちょっとまだなんですけど、残念ながら。そうなんですね。いつはいになったらできるんでしょうか？今のところは11月とうんうん言われてますが、なんで今現在、ここは観光立国で、うんうん観光がもう一番大事な産業になってまして、私も観光ガイドしますので、影響を受けるんですが、今はフランスから、ヨーロッパから旅行者さんが入ってこれる状態で、もちろん、抗原検査がありますが、それプラスアメリカ、北米の方が、旅行の目的でもここへ来れるようになってます、今現在。ちょっといいですね。木登りしてる人もいますね。木登り競技っていうのもあるんですが、そうなんですね。そうなんですよ。この下から木を登っていって、はいはい。遊んでる感じですけど、本気の競技っていうのもあって、8メートルの高さに、印がついてて、はい、そこを登って触って、ストップウォッチで測って5秒以下、速い人だと5秒以下。もう想像つかないです。5秒で8メートルの距離を登っちゃうんですよ。いや本当に面白いですね。なんかそういう競技がたくさん詰まってるんですね。そうなんですよ。なかなかないですよね。ちょっとご質問いただいたんですが、今回はですね、その重量挙げとやり投げを今ご紹介いただいたんですけども、何種類の競技がこのイベントでは行われているんですかっていうご質問いただいてます。今日この場所で言うと、やり投げ1、重量挙げ、コプラ、ヤシの実の早割り、早向き、ここに今ちょうどありますね。見えますね。1、2、3、それからレスリング4、ヤシの木登り5、この場所って5種目。オンライブ。失礼しました。今現地の方の会話狭いので、そうなんですよ。狭いんでね、もうよく声かけられるね。こういうところまたいいところです。本当ですか。タイチはフランス語になるんですか？共通言語は。はい、普段はフランスしてます。それと現地語、タヒチ語っていうのがあるんですが、今は公用語からも外れてて、はい、話す人口もちょっと少なくなってきちゃってるっていう状態ですね。なるほど。ちょっと見えてきました。出てきました。これですね。ココナッツの早向き。想像が。今これ準備してるところで。見えます？はい、すごいベストショーでございます。これ150個。1チーム150個。はいはい。で、3人で割る人、剥く人、まず1人が斧持って叩き割って、2人目が剥いて、3人目が袋に詰める、そういう競技です。すごくないですか？ちょうどタイミングがあってお見せできる。ってことは、もし150個のココナッツを用意する。そうですよ。そうです。チーム150個のココナッツ。はいはい。すごい。もうこの袋の中に150個のココナッツが入っているわけですね。そうです。
C'est net. Ça va. なるほど、同時に別々の場所で行われるんですね、配置されて。そうですね、さっきのほどのところで1箇所、はいはい2箇所、3箇所ぐらいでやりますね。ここにもある。まだココナッツ運び込まれてませんけど、ここにもチームがあって。あ、次は男性だから早いですよ。うわー、ちょっと気になります。壮絶な風景が見れます、この後。先ほど女子の私見てたんですが、はいはい。ゆったり、朗らかな雰囲気でやってましたけど、男子はすごいですね。以前見たときは、もう、ココナッツ割るときに、ココナッツジュースが、もうしぶきがバシャッって飛び出すみたいな。試合前に皆さん見てください。ハグして。別のチームの人とハグして。健闘を。たたえ合ってるんですね。やってる。はい。頑張ろうな、みたいな。うわー、かっこいいです。かっこいいですね。しゃがんでる方先日、バナナ担ぎ競争出てた人が、同じ人が。バナナ担ぎ競争ですか？はい。また新しい競技が。はい。それは、先日行われまして、今日はちょっと残念ながら行われないんですが、それもすごかったですよ。すごい。バナナ。そっか、1ヶ月間かけて行われるイベントなので、もうその週によって全く違う競技が毎回行われているんですね。そうですね、3日間なんですね。この一番大きなイベントは3日間で、先週行われた初日が、先週じゃなくて今週の、水曜日行われたのが、バナナ担ぎ、フルーツ担ぎ競争。で、今日が2日目。はいはい。明日が3日目。という3日間で繰り広げなるほど。はい。先週が、タヒチの、ダンスのイベントがあったというふうにおっしゃってましたね。はい、ダンスが、はい、6日間。6日間あるんですね。はい。なるほど。じゃあ、競技の内容によって開催される時期も変わるんですね。そうですね。場所も違いますし。セッティングされてますね。ココナッツを割る斧が。斧ですね。この方が。鋭いのでね、危ないので、彼持ってる。見えますか？見えます。ちょっと遠いですか？大丈夫？はい、今、奥の方と手前の方と今2チームが見えております。前行っていいよって地元の人が教えてくれて。優しい、ありがとうございます。はい。今数を数えてるんですね。150個。数えてますね。僕、真ん中入っちゃおうかな。ありがとうございます。はい、失礼します。正直テレビでも見たことがないので想像がつかないんですけども、非常に楽しみです。すごく急接近。はい。ちょっとこれがそのセット。見てもいいよって言ってくれたので、このハンマーと、これがココナッツ剥く道具。こうやって彼が手首のスナップで、後ほどものすごいスピードでこの工具を使って、ホームメイド、手作りです。今の工具も手作りだそうですよ。じゃあ人によっても自分専用の競技のためのナイフがあるんですね。そうですね。ちゃんと角度とか自分の使いやすいようなあるんでしょうね。特等席じゃないですか、こちら。もう目の前で。すいません、訂正します。はい。男性250個ココナッツ。250個ですか？さらに増えましたね、200個。へえ。
150個でも衝撃だったんですけども。Troisième, poursuivez l'hiver, c'est le troisième. 200、今日は本番250個なんですが、Deuxième, poursuivez les 隣のお兄さんが教えてくれたんですけど、トレーニングするときは300個。普段自分の島で練習するときは300個でやってるんだそうです。Merci les filles, merci beaucoup. Bonne nouvelle à l'année prochaine. Bonne nouvelle. On va continuer avec les masters. Donc je vais appeler Tabata Robert, Teleharu Otario et Fatwa Charlie avec moi. S'il vous plaît. Travaille. Tabata Robert, Teleharu Otario et Fatwa Charlie. Comment va? うわー、すごい真剣。うわー、すごい、来てる来てる。うわ、この人でも重いから引きずってるみんなで。本当です。いやー、こんな大量のココナッツを見れるとは。だ男らしいな。もう男らしくないですか。もうこれぞタヒチ。Deuxième Teleharu Otario. Et vainqueur de cette catégorie, Fatwa Charlie chez les masters. Bravo, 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 tapis de yanto. Dans le mahoua. 5, 4, 3, 2, 1. Merci mes jeunes. Quelle Argentina. こちらでも何か始まりそうですね。これは先ほどの重量挙げの On va continuer avec la catégorie léger. 表 Donc, 彰 à 4 式。 prix, je vais appeler Thierry Milton, Matteo Payano, tout à Tontou et Botari Veihau. S'il vous plaît, vous êtes en paréo et vous venez me rejoindre. Oui. Oui. Est-ce que. Voilà. Ou Alexandre d'abord. Alexandre. Alexandre, Alexandre, vous ココナッツの保管してあった場所だ。これを持っていってるんですね。はい、そうですね。わあうわ、めっちゃココナッツある奥に。別の競技用だ。あの白い袋たちですかね。すごい。 Thierry Milton, une fois. まあそりゃそうですよね。上並みですね。 150とか250とか1回使うんですから。うわ、すごい。あ、しかも剥き終わった。剥き終わったココナッツ置いてあった。すごいですね。うわ、これもなんかくり抜いてあって、はいはい。白い部分、コプラって実の部分が先ほどの工具でグッて刺して、グッとこう手首のスナップかけるとポコンって取れるんですね。で、これも取れたやつ、外側。これはこれでまた使えるので、この繊維の部分を使って編んでロープにしたり、アクセサリー作ったり。はいはい。ココナッツの木ってポリネシアではもうものすごく大事な木で、葉っぱの先から根っこまで全てが使えると言われてます。ココナッツ製のアクセサリーとか初めて聞きました。そんな名産があったんですね。ありますよ。素敵なの。あ、今ですね、ココナッツがたくさんありますが、タヒチの名産物なのでしょうかっていうご質問いただいたんですが、ココナッツ、そうです。タヒチといえばココナッツなんでしょうか。タヒチといえば、そうですね、南国ハワイとかも含めて、ですけれども、ココナッツ特産品と言ってもいいですね。そこから作るオイルとか、物オイルとか、はいはい、そういったものも特産品になってきます。あとですね、この競技に参加される方なんですけど、運営ではなく参加される方がこのココナッツの、準備とかをされるんですか？競技者自身準備するんですかね？ですね、これは、はい、聞いてみましょう。
本当ですか？ありがとうございます。聞きます。はい。聞いた方がいいな。ち Che partirò la categoria ょっとお待ちくださいね。はい。今、現地の方にヨタさんが聞いてくださっています。les équipements ou c'est vous organisateurs qui s'occupent Organisateur, oui, c'est ça. Oui. Maru, c'est ça. Maru, はい、主催者側がココナッツは準備するそうです。この袋に分けたりする作業はもう競技者とあと運営とみんなで一緒にやるっていう感じなんですかね。一緒にやってますね。で、これこれなんていうんですかね、車のレースで言ったらパドックじゃないですけど、はいはい、ここからは今数えてない感じ。なんで、ここから持てるだけ持っていって、先ほどのなるほど。競技場まで行って、そこで感じでしたね。いやこれはでも本当ココナッツを集めるっていうのが一番大変な作業になりそうですね、運営の方も。ねえ、運営すごい働きですね。ミスの方か。ミスタヒチの2位の方が今取っていかれた。担いでる。眺めてよかったです。本当だ。おお。すごい。今、そうですよ。今ちょうどミスの方が取った時に思ったんですけど、はい、この筋肉隆々のパレオ一丁の人たちの真横をエレガントなミスタヒチさんが通り過ぎていて、両局面が両方とも美しい局面が見れてなんか良かったなと思いました。雰囲気というか全然なんかどちらにももちろん良さがあるんですけど全然違いますね。2人が交わると。ちなみに今回選手は、外国の選手も今年やっと来れて、ハワイからとサモアの人も数人いるって言ってました。でニュージーランドは国が今ね入国規制かけてるので出国もそうですけど、例年だとニュージーランドのマオリの人たちも来てるんですが、今年はちょっと来てない感じ。ちなみに去年はもう全然来れない。そうなんですね。去年はもう全然できなかった。人が来れなかった。だいぶ整ってきました。いよいよですね。間もなく。でもこれ優勝したらなんか商品とかってもらえるんでしょうか？優勝賞金とかは聞いたことないな。いいご質問ありがとうございます。ちょっと時間内に調べてお答えします。ありがとうございます。なんかココナッツ1年分とかもらえそうな雰囲気があるんですけども、いいですね。ちなみにダンスはあります。優勝チームに賞金が出たりする。この競技についてはそれは聞きますね。ありがとうございます。素敵ないいご質問ありがとうございます。iPad さんから。En ce qui concerne les levées de pierre, demain nous aurons la catégorie lourd, extra lourd et super lourd. Sur le site demain. Et la préparation de Copra individuelle. Alors, juste avant le départ ici, parce que je crois que ça démarre dans 20 minutes, de l'autre côté, il y a des finales de lutte traditionnelle. Ce sont les femmes qui vont s'y mettre. すごい人ですか。この集まってる人たちもマスクしてる人してない人まちまちですね。そうですね。すごく恋しいです。こういう風景が。日本はもう全然こんな風景が全く見れなくなってしまったので。らしいですね。ちょっとねまだ厳しい状態が続いてるそうなんでね、この映像を見ていただいて
はい。少しでもちょっと明るい気持ちになっていただけると嬉しいです。オリンピックも無観客開催というのも決まってしまったので、もう決まりましたか。はい、なので私はこのタヒチのイベントでですね、皆さんと一緒に観戦をできるかと思っておりました。皆さんご参加本当にありがとうございます。本当にもう64名の方にですね、今ご参加いただいてます。ありがとうございます。これは土俵ですかね。これはですね、そう、はい。その通り、レスリング、相撲の土俵みたいですが、これ、レスリングですよ。レスリングの海の真横で、さっき私が最初にいたビーチの真横。で黒砂、これ火山岩。この島自体が火山でできた島ですもんね。はい。黒砂のビーチがいくつもあって、そこから持ってこられた砂。横には白い砂がありますが。じゃあもうレスリング終わった後の選手の体をこう土がこうついてたりとかされるんですかね。ごめんなさい、もう一度お願いします。はい、なんかこうスライディングじゃないですけど、レスリングされた後の選手の体にはもう土がはい。ついて戦いの証みたいなのが。ぴったりついてました。さっき聞いた時でもここも人がどんどん集まってこれる。どんどん集まってきました。こういう感じで、人が移動しながら一日見るみたいな感じです。すごい、本当に楽しめますね、一日。楽しめますよ。で、ロケーションもここですからね。もう暑かったら海入れるし。確かに。しかも今気温も28度ということですごく過ごしやすい過ごしやすいです。気温ですもんね。はい。すごい、もうココナッツの数がさらに増えてますね。山になってる。だんだん準備が整い。そして周りにこうヤシの木が立ち並んでるのもまたいいですね。で、いい雰囲気ですよね。ヤシの木に囲まれてヤシの木にを向くレースと。これ以上ないロケーションです。ちょっと本当に。どれぐらいで走りましょうかな。そうですね。いやでもこれは絶対見届けたいですね。こちらは。そうですね。あと、はい10分弱ですか。そうですね。あっという間に本当に10分近くとなってます。もしですね、もう少し長くご参加できるよという方がいらっしゃれば、ぜひ少し延長してですね、陽太さんがお届けしてくださるということなので、ご参加いただければと思います。また、10時、予定の時間の10時になりましたらアナウンスいたしますのでお願いいたします。はいでこのようにですね、タヒチならではというか、タイミングなんかも何分と決まってなくて、やりながら、ココナッツ移動しながら、準備しながらみたいな感じですね。だいたい今日一日でこの競技をやるよっていうのは教えてくれますが、時間をしっかり細かく刻んでやらないっていうのが、これまた日本と違うところで、そういうのもまた見てて面白いかな。ちょうど川村さんがきっちりしたプログラムはないんですねというコメントないんですよ。がちょうど。だいたいアバウトですね。ですね、あと屋台についてのご質問が届きました。リエさんがですね、ありがとうございます。小腹が空いたら屋台があるということなんですけども、はい、タヒチの場合、この屋台にはどんなものが置いてあるんですかということで、先ほど屋伝統台では料理が、はい、ですね、ちょうど今目の前に来てて、タヒチっていうのは先ほどタヒチ料理なので、地中に埋めて焼いた石と一緒に埋めて蒸し焼きにした芋とか、タロイモとか、パンの木の実とか、それプラス今ここにちょうど人が並んでて、ステーキフリットだからステーキ、ビーフステーキ、フレンチフライポテトが添えてあるものがあったり、おしゃれですね。あとね、心臓
ビーフの牛の心臓焼きの串焼きうんですね。その3種類ぐらいかな、今日。あとは飲み物、アイスクリームだったり、飲み物、ドリンク系です。なんか幅広いですね。日本でいう居酒屋のようなメニューもありながら、フレンチ料理もあるという。ココナッツジュース、あ、ちょっと待ってください。はい。Pardon, j'ai une question. Je fais le live pour le Japon et puis j'ai déjà pris le passeport. Si on gagne cet comment dire, événement, est-ce qu'on gagne l'argent? Oui, c'est l'argent. L'argent. Oui. Ah ouais? C'est 70 000 francs. Ah ouais. Ouais, le premier prix. Et les autres, par exemple, Pareil aussi, dans pareil? tous les sports. Tous Ah, les sports, c'est c'est vrai? price money. D'accord, ok. Ok, マルル。はい。今、先ほどの質問のお答えなんですが、い勝利チームには賞金出るそうです。賞金が出るんですね。はい。大体、チーム競技でだと、日本円に換算する7万円ぐらい7万円、結構大きいですね。出ますね。すいません、急に。いえいえ、ありがとうございます。現地の方に聞いてくださり。ちなみに先ほどの屋台の質問でもう一つ続きがございました。いくらくらいで食べられるんですかというご質問いただいたんですけど、はい大体数百円とかになるんですかね。ですね、先ほどのステーキ、フレンチフライポテト添えは1100円、200円ぐらい。それから、串焼き、心臓の串焼きが1本大体、そうですね、大体、200円ぐらい。1本に、これぐらいのものが1、2、3つか4つぐらいに刺さってて200円ぐらい。もう焼き鳥のような。そうですね。そしてペットボトルのお水、ミネラルウォーター500ミリリットルが200円ぐらい。日本と物価あまり変わらないんですかね、体質と。近いです。はい。かなり近いですね。日本より。日本もちょっと高いですからね、今ね。そうですね。ちょっと高い屋台価格のようなものが。はい。今見回した感じ、今から競技をやりそうなのここなので、ここにいますね。はい、お願いいたします。はい。さっき重量上げ、ちょっと一選手だけだったけど、お見せできてよかったな。いや、非常に面白かったです、重量上げ。よかった。見逃してたらお見せできなかった。すごい人がすごく増えてきた。そうですね。本当、注目度の高さが伺えます。これは。後ろの方まで人がずらーっと並ばれてます。はい。今ちょうど競技がここで、やり投げの方が集中的に集まってますね。ちょっとカメラを高く持って。はい、ありがとう。今見えております。しっかり。見えます？はい、ありがとうございます。だいぶ進みましたね。はい、本当ですね。さっきのバラバラの状態から。確かにこの状態、この人が集まってる状態、最近国際的なイベントではよく見ますけどね、日本だとちょっと考えられない状況でしょうね。いや、本当そうですね。しかもマスクをされてない方がいるっていうのも、すごくなんか懐かしい気持ちになります。タヒチのワクチン接種
のどれぐらい接種済ませたかっていうのがですね、およそ2回打ってる方が 30% ぐらい、3割ぐらいの方が、若めの方で 30%、75歳以上の方だと 77% 完了してます。で、皆さんの意識的にワクチンを打ったらもうなんか無敵だよねじゃないですけど、だいぶ安心してる感じはありますね。なんで、ちょっと日本と考え方が違うところがあるかもしれないけど、私カーレースとか好きでF1 とかも見たりするんです。ちょうど昨日の夜 F1 やってて、14万人、イギリスのグランプリに14万人観客集まってて、マスク全然しないですしね。ちょっと国によってね、違いますよね、対応が。そうですね。いやでも早いですね。日本多分まだ2回接種完了したのが 70% 超えるとかはまだないんじゃないかなと思うので、すごいタヒチのそのなんか連携の速さというか、国民と政府のですね、なんかそういうの早かったですよ。私40代なんですが、4月の10日でもう2回打ちましたからね。早いですね。もう4月の段階で2回目を。これは島国だったっていうのが対応が早かった理由かなと思います。フランス領ですしね。田舎、人が少ないところほど早かったのかなって。日本は人多いですしね。なかなか。ちなみにですね、今レインさんからご質問いただいてて、タヒチの人口は何人ですかということだったんですけども、こちらってタヒチ島、この島の人口は20万人です。20万人なんですね。でフランス領ポリネシア、この島も含めて全部で118島ありまして、人が住んでる島が半分ぐらいで70頭ぐらいで、その70頭ぐらいの人口は26万人なので、26万人中の20万人がこの島に住んでる。すごいですね。すごい、この島はすごく人が集中してます、ハネムーンで有名なボラボラ島とか行くと9000人、人口9000人だったり、隣の先ほどお見せしたモーレア島は1万6000人、この島は20万人、圧倒的に多いんですね、この島は。確かにもうなんか全員顔見知りになりそうですね、他の島とかだったら。そうですよ、本当にその状態で。まもなく始まりそうですかね。まもなく始まりますかね。一旦ですね、これでもう10時になりましたの、まもなくですね、10時になりますので、一旦ここで、区切りをつけたいかなというふうに思うんですが、よろしいでしょうか。もうすぐ始まるとかだったらですね、続けた方が良さそうなんですけども。すぐ始まるって感じではないな。あとまだ。そうですね。わかりました。じゃあ、ちょっとぐらいかかるかな。はい、わかりました。では、ちょっと安心した気持ちで、皆さん、安心してください。ということで、じゃあ、一旦ですね、もうこちらで10時になりましたので、最後にですね、この、ヨータさんからご参加いただいた皆様にメッセージをいただきたいと思います。で、この一旦、この区切りが終わった後にですね、ぜひ、この続きを、時間が許す限り、ヨータさんに見せていただきたいというふうに思っておりますので、ぜひその後も参加していただければと思います。では、ヨータさん、皆様にメッセージいただいてもよろしいでしょうか。はい、皆様、本日は、オンラインツアー、私のオンラインツアーにご参加いただきまして、誠にありがとうございます。顔が見れるように逆カメラ。はい、お願いいたします。今日ですね、皆さんによりいい映像と、あと音質を届けるためにですね、なんとマイクをご準備いただいたりだとか、あと皆さんの声を聞き逃さないようにということで、ヘッドホンも実は用意してくださっておりました。すみません。では、ヨウさん、お願いいたします。いえいえ、はい。今、日本から直行便も飛んでませんし、なかなか遠い場所から
ういった映像をお届けできて、よかったです。ご参加いただきありがとうございました。なかなかタヒチ、飛行機が飛んでたとしても、情報が少ない場所ですのでね、これからもこういった、今度スポーツイベントは1年に3日間しかないですけれども、いろんな場所でですね、オンラインツアー開催したいと思っておりますので、その際はお知らせが、宣伝など見かけた際はぜひご参加ください。本日は皆様どうもありがとうございました。スケジュールが何分からこのスポーツが始まりますかっていうスケジュールがなかったためにですね、なかなかタイミングよく、カメラ向けたときに競技がスタートしてなかったりとかしててすみませんでした。そのあたりはちょっとお詫びさせていただきます。そういったところも南国だなと思っていただけると、大変ありがたいです。ということで、またお会いしましょう。私のもしよかったらですね、SNS、頑張って投稿したりしてますので、Facebook や Instagram、Twitter などでなるべく毎日、タッチからですね、こんな感じでアカウントありますので、タッチからいろんな珍しいものをお届けしておりますので、ぜひよかったらフォローしていただいてですね、これからも長くお付き合いよろしくお願いいたします。ありがとうございました。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。今ですね、公式の方からチャットで、ヨータさんのツイッターとインスタグラムの、アカウントの URL を貼っておりますので、ぜひチェックしていただけたらと思います。あと、実際にタヒチに旅行に行けるってなった時に、直接ヨータさんにご案内していただくっていうことも可能なんですよね。もちろんですよ。ぜひですね、そういう時が早く来ることを願っております。実際にですね、来ていただくともっともっといいんで、はい、ぜひぜひお越しいただいたら私が喜んでガイドさせていただきますので。はい、ありがとうございます。はい、その時はオンライン旅行のツアーの様子でもですね、前の方にサービス精神を持って、ご案内してくださったりだとか、あと事前の準備だったりとかですね、もうこのヨータさんのホスピタリティを見たら相当楽しめるんじゃないかなというふうに私も個人的に感じておりました。はい、では本当に、ありがとうございます。またですね、この続きも、ヨータさんにはぜひやっていただきたいとは思ってるんですが、一旦、今日はバッテリーが続く限り。はい、ありがとうございました。はい、ではですね、一旦ここでちょっと運営からのお知らせも挟ませていただきます。また、おそらく10時5分か6分頃ぐらいから、またヨータさんのですね、バッテリーが続く限り、映像を次移っていこうと思っておりますので、では少々お待ちください。では一旦画面の共有をさせていただきます。はい、ということで、今回ですね、タヒチの無料オンラインツアーイベントということで、トラベルアットホームのイベントを開催させていただいたんですが、このようにですね、毎月、4回から6回程度、イベントを開催しております。で、今月もですね、まだまだ、イベントがあったりだとか、あと来月のイベントもいくつか確定しているので、そちらのご案内を、させていただきます。はい、今画面は見えておりますでしょうか。はい、こんなラインナップとなっております。まず左上なんですけども、上の段ですねが7月のイベントとなっております。まず左上、こちらイタリアのベネチアですねの下町を巡る、ローカルな旅となっております。ベネチアのといえばゴンドラが有名だと思うんですが、そのゴンドラの造船場だったりだとか、あとは、水の都ということで川を使った運河を使ったですね移動手段とかがよくあるんですけど、そこを使った水上マーケットなども皆さんにはご覧いただきたいと思っておりますので、ぜひこちらご興味のある方ご参加の方お願いいたします。そして続いてお隣ですね、韓国のオンラインツアーとなっております。なかなかですねこんなに近いんだけど行けない、韓国をですねオンラインツアーでご案内をさせていただきます。現役のですね女子大生でありますヒョンさんが、韓国のプサン、そしてその中でも特に人気な
カンチョン文化村の、ご案内をしていただきます。で、映えスポットの写真とかもプレゼントしてくれるっていうことなので、ぜひ、興味のある方ご参加ください。で、続いて左下の段になります。こちら8月のイベントになります。ミャンマーの、オンラインツアー開催させていただきます。今ですね、クーデターがあったりとか大変な時期ではあるんですが、そんな中でもですね、案内できる場所があったりだとか、そして、危険な場所ではなくって、このミャンマーの素敵な場所について、ぜひ皆さんに届けたいんだということで、現地ガイドの方が、手を挙げて、開催という形に至りました。はい、でまたこのクリスさんという方がですね、英語話者になるんですけども、このファシリテーターのマウさんが、日本語と英語こちらもバイリンガルの方になりますので、その通訳をしながら、皆様に、お届けをするという形になります。はい、ぜひご覧ください。はい、そして最後右側です。ウズベキスタンのオンラインツアーとなっております。もう砂漠の、都市と言われているブハラの歴史地区なんですけども、実はその今までモンゴルに侵略されたりとかさまざまな歴史があったんですが、唯一壊されなかった建物がありまして、でそこのご案内を、しながら歴史を読み解くツアーをやりたいと思っております。ちょっと時間帯がですねバラバラなので、ぜひご参加しやすいところで選んでいただければと思います。はい、ということで、私からの共有以上になるんですが、最後にですね、こちらアンケートのご協力をお願いしております。後ほどチャット欄の方にですね、運営から、URL を貼らせていただきますので、ぜひ、ありがとうございます。ぜひこちらのご回答をされて、ご退出の方のご協力だけどうぞよろしくお願いいたします。はい、ということで、ちょっと2分ほど過ぎてしまったんですが、私からの、アナウンス、お知らせは以上となります。本日はご参加いただきまして皆様本当にありがとうございました。はい、そして、引き続き、拍手ありがとうございます。引き続きご参加してくださる方、これからあと少し、お楽しみいただければと思います。はい、では、早速、陽太さんに、ガイドを返したいと思います。陽太さん、お願いいたします。はい。ちょうどなんか始まりそうな感じになってきました。最終チェック。はい、最終チェックしてる。ちょうど今、選手が集まって、注意事項を運営から告げられて、はい、番号、はい、彼がこの一山の2番で、レフェリーが、この赤いシャツの方がレフェリーですね。この方が手をバッと上げたら終了。なるほど。チーム2、1、2、1、2、3、4、5、6チーム、7チーム、1、2、3、4、5、7チームあります。向き終わるまでのタイムを競うということなんですかね。これはですね、はい、このココナッツを今回石の持ち上げと全く違う競技なので、ココナッツを斧で割って、はい、剥いたものを袋に詰めて、はい、剥き終わったこのココナッツの外側も散らかってちゃダメなんですよ。きれいに、ある程度きれいにまとめて、はいはい、ストップ。ワイネーネ、はい。だいぶもうスタート近いですね。はい。わかりました、なんとなく。すみません、今、私も移動しながらお話してたんですけど、はい。ありがとうございます。250個を割って、剥いて、中身を袋に詰めて、外側もキュッキュッキュッと山状にきれいにして終わり。で女子で150個だと15分。今日の前半見てたら150個で15分だったんですね。で今、男子で3人1組チームがどれぐらいなんだろう、見ものですね。楽しみです。なんだかドキドキしてきました。私も今この主催者側からそのゲームについて説明、はい、はい、私が今先ほど日本語でねお話ししたような
ことを説明してくれてます。はい。スタンバってますよ。いやこの位置からすると、もう陽太さんもまるで選手のようなポジションに今、立ってくださってますね。そうなんです。私、特別今回プレスの、この、よいしょ。よいしょ。これプレスの許可取っているので、普通では入れない場所まで入らせてもらってます。本当じゃあ貴重な映像ですね。ありがとうございます。いいえ、とんでもないです。これでも私も気をつけないと、ヤシの実のココナッツジュースがかぶるんで、ちょっとこの後、すごい光景がお見せできると思いますよ。これ地元テレビ局。いいの方も。タヒチのテレビ局、ラ・ポリネジ・プルミエルっていうですね。私と同じようなことしてる。この映像をお届けできて本当に良かったです。トラベルアットホームさん、なあちゃん、本当ありがとうございます。ご参加の皆さん。いえいえ、こちらこそこんな面白いコンテンツを、はい、ありがとうございます。初めての連続で。さなえさんからも貴重な映像ありがとうございますというコメントが届いております。皆様ご参加ありがとうございます。はい、みんな準備できた？いい？始まるよって。始まる。すごい。いや、ココナッツジュースがすごい飛んでくる。もう一瞬不断に。見えます？なるほど。もうなるほど。一人が割って、うわ。後ろに投げて、股の間から後ろに投げて、この後ろにいる2人が先ほどお見せした金属の工具で湾曲した工具で振り抜いて、そして袋に見えます。見えました。奥の方がぐりぐりと上手に向いてる。で、剥き終わったのがこっちに放り投げられ、本当だ。であれ最後散らかってちゃダメなんで、250個剥いた後にあれを外側をある程度きれいにまとめないといけない。ココナッツを想像以上でした。主催者が剥いたココナッツの中身コプラを食べなって言って観客に渡してた今。ちょっと他のチームを見に行っちゃおうかな。うわ、すごい。熱いですね。たくさんチームがある。中に入ってきたら主催者がハンマー気をつけろよ、ココナッツも飛んでくるから気をつけろよって注意してくれた。うわもう声援がすごいですね。うわ早い。でもやっぱおのされる方が一番ちょっと大変な感じがするんですけど、これぐるぐる回ったりするんですかね。はいはい。カル的にはこの斧の方が一番体力使うかな。全身でこの斧を振り下ろして、ゴーゴーゴー。すごく声援が届いてます、こちらまで。これで私もこのディスタンスをちょっと保ちながら、はい、ありがとうございます。これが10分保ちながらも接近し、すごい。水しぶきが今見えま
した。すごいですよ。見えるでしょ。私手にかかってるんですよこれ実は。そうですね。ちょっと慣れてきたかな。剥いた後のココナッツ。ここ結構綺麗にまとまってますね、ココナッツ。綺麗に、はい。どこも接どうでしょうか。戦ですね。どこが早いかな。どこが早いかな。みんな早いけど。ここかな。3番早そう。すごい。 250個のココナッツがどんどん割られていく。男たちの戦いっていう感じが、ねマンパワー。この戦いをミスタヒチが座って見てるみたいな。タヒチっぽいな。圧巻ですねって。圧巻です。まさにその通りですね。なんかココナッツジュースを浴びてる自分がなんか感じる。後ろから声援もすごいし、自分の足使ってる。見えます？この2つに分けるのに自分のすね使って、すごいな。うわもううわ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 、ココナッツジュースがすごい。もう日本だともう正直缶詰でしかココナッツジュースと出会うことがあんまりないので、もうなんだか不思議な味がします。確かにね。タハ島だ。この選手たち、この3人、タハ島、離島から今回来ている選手たち。タハ島、この彼らの島がココナッツ、コプラの生産量では、フランス領ポリネシアの島の中で一番生産量が多い島です。なのでもう普段から仕事としてこの人たちやってるでしょうからね。もう負けられないですね。そしたら早い。抜くのが特に早い。早い。工具早くて見えないと思いますけど、覚えてます？先ほど前半でご紹介した湾曲した包丁がなく湾曲したようなあれを使ってあっという間に剥がしちゃう。時々怪我するそうですよ、やっぱり。あ、そうなんですね。この試合中にも怪我しちゃう人いるそうで。こちらまでココナッツの香りが漂ってきそうっていう。うわここ早っ。これ早いわ。そうですね。ここのチーム殻の量が全然違う気がします。はい、足を使って。みんなすね使ってるわ。みんなこの子も使ってるし、この人も。もう皆さん頭がもう取れてる人ともう熱中しすぎてる方いっぱいいらっしゃいますね。いろんな方が。これはすごい体力ですよ。今どうですか？半分ぐらいも来てそうですか？半分、チームによってはこのチームはもう半分以上いってる。しかも綺麗。もうあと3分の1ぐらい。すごい。何があるか分かんないから。こちらが少ないってことは剥き終わったココナッツが後ろに山のようにあると。家族の方かな、選手の親御さんかな、今ペットボトルの水をぶっかけてました、本人に。
もう汗か水かわかんない、もうびしょびしょ。すごい。こうなんか最初は本当にこれ全部なくなるのかなと思ってたんですけども、もうみるみる減っていってますね。多分ねえ、うわ、水かけてる。うわすごい。もうココナッツに見えなくなってきました。2個あって2個足で剥がしてるし、剥がしてっていう戦法です。あ、水かけてる、すごい。この人水かけてる。うわー、暑いなー。暑いな、タヒチすごいな。やっぱですね。他のチームもみるみる減ってますね。あんなに山盛りだったココナッツが。さっきはココナッツに槍を投げて、今度はココナッツを剥いてっていう、もうこうタヒチならではのお祭りですね。本当に。ならではですよ。あ、この舞台が立つま、そっか、予選があったりしますか。予選いかがでしょうか。これ決勝戦とかなんですかね。でも本当に早いね。ちょっとその予選があるかに関してはちょっと興味ます。これは観客の声援ってマイク拾えてます？はい、もうバッチリ届いております。あ、よかった。すごい声援も上がってきた。マイクに声が入るぐらいなので、現地はもっともっと大きいんでしょうね。早い早い。ちょっともう壮絶な状態ですよ。いや、まさか250個塗って終わるまで見れるなんて思ってもなかったんですけども。なあちゃんすいません、声援がすごくてちょっと音があんまり拾えてない時があります。ごめんなさいね。それぐらい声援がすごい。質問などにお答えできてないかもしれないですけど、すみません、とりあえず映像を送ります。あー、ここだ、早い早い。ざっと見た感じ、ここですね。このチームと、はい、ここでもうほぼ横並び。あともう一つ、この3チームで横並び。ものすごい盛り上がり。あ、そしてレフェリーがココナッツ今食べてました。この人白い実を落ちてるやつを食べてた。ここかな、ここだな、おそらくここだな、ここだ、多分。いや、あと15個ぐらい。どんどん最高の盛り上がりを見せてます。ちょっとここからもうみんな作戦が変わって全部もう叩き割ってる。とりあえずあるやつを全部割ってる。もう1個ずつじゃなくてもう全部。あ、よいしょー、かっこいい。このシーンね、貴重ですね。おたけび上げてる。すごいこの子。本当に全部なってる。あとは向
抜く作業ですね。もうなんかゾーン入ってますよ。ガッツポーズしましたもん。で全部この子割り終わったけども、まだここから剥く作業が続いてる。どうなるんでしょうか。ちょうどこの画面で一時停止しておりますね。おそらくこのチームが優勝するんじゃないかなと思うんですけど、こんな熱気あふれる瞬間、まさ今から終わるとこだから、そうですね、2、3分遅れてますね。であと、こちらの3チームはもうちょっと時間かかるな。まだまだココナッツが山のようになってるから。うわ、もう、この2チーム。はい。紫も、田崎が待ってる。すごい、もうここ観客すごい。家族の声援も素晴らしいですね。よし、抜き終わって、ここから集めるよ。まだまだ袋に詰めないといけないから。いや、入れてる、袋入れてる。すごい、綺麗にまとまってますね。なるほど。ここはもう計算してて、次の動作計算してて、うわ、すごい。さっきのチーム割ったの早かったんだけど、まだここから向いたのとかが、ここはもう下に引かれたマットの上に向いたのをもう置いてあって、ここまで考えてたか。早いです。これは旗が上がるんじゃないでしょうか。賢いですね、本当に。すごい。うわ、水かけてる。また。さあ、で、落ちたのも散らかってるとダメだそうなので、落ちてるココナッツを今手で拾って。うわ、で向こうのチームはまだ向いてるから、なるほどね。すごい、やっぱテレビ局もここに来てますね。で、袋を後ろの向いた山に、これ周りの観客の人見ててくださいね。もう終わるから。もうすぐ終わるから。多分すごい声援だと思うよ。道具も片付けてないといけない。この破片がダメだって。オッケー。感動のフィニッシュ。これは盛り上がりますね。いやありがとうございます。まさか30分延長してくださって、こんな最後の感動的シーンまで見せていただけるとは。チャンピオンチーム1位のチームです。地元の有名なカメラマンさんも写真撮ってる。ダニー風間さん。すごい髪の毛が。これが地元の新聞とかニュースに載るんですよ。優勝チーム。嬉しそう。カングルー。いや、誇らしげに。かっこいい。手がこうなってる。撮って。もう人気者ですね。かっこいいな。さあ、2位争い。おっとっとっと。2位。素晴らしい。チーム6番。離島の方たちですね。はい、4、もう接戦だった。10秒差ぐらい。ポディウム。早かったですけどね、小野で割るのは。2位、3位も接戦でしたね。まだまだ頑張れ。頑張れ。うわ、綺麗、すごい綺麗。この試合の後のこの綺麗にしないと。
イベント後の雰囲気とは思えないぐらい綺麗ですね、本当に。で、最後は整頓されて、わあ、素晴らしいです。あ、もう実際にタヒチに行ってみたいですよ。コメントもやっぱり届いておりますね。ぜひぜひこんな熱気を届けていただけたら。ぜひお越しください。ねえ、でもまだやられてるチームもやっぱありますね。まだまだ頑張れ頑張れ。まあでも接戦ですよ。ね。数分後にはみんな終わってる感じだから。確かに。はい。いや、本当この熱戦を見させてくださって、本当にありがとうございました、ヨタさん。ないですよ。はい。お楽しみいただけましたでしょうか。はい、もう非常に楽しかったです。ちょっと皆さんの顔が見えるように、大スポットライト解除しますね。今、見えるかな。はい、今改めてですね、チャットの方からヨウタさんのツイッターとインスタグラムを、URL を貼っております。もう本当ですね、ツイッターの内容とかインスタグラムお写真とかも大地の美しい景色とかをですね、投稿してくださっていらっしゃるので、ぜひぜひチェックしていただけたらと思います。ぜひぜひフォローしてください。タヒチの風を感じていただけるように投稿してます。はい、ありがとうございます。ではですね、ヨタさん最後にもう一度、お顔を映していただいてもよろしいでしょうか。はい。ココナッツジュースを浴びてる生徒もめちゃめちゃの顔ですけど。ありがとうございます。もうとっても楽しかったですというコメントと、ヨタさんありがとうございました。こんなに楽しかったのは初めてですというコメントも届いております。本当ですか。もうめちゃくちゃ嬉しい。私のガイドがあってこそですね、本当に。はいはい。本当ですか。嬉しいな。そういうコメント、口コミぜひ短くてもいいんでぜひ残してください。そういうのを読ませていただくとモチベーションが上がりますので、今後も頑張ろうと思える、ものなのでぜひぜひお願いします。はい、ありがとうございます。本当に今日オンラインの形がなければですね、もう見られなかった景色だったんですけど、その状況の中でも映してくださって本当にありがとうございました。ぜひですね、アンケートに答えてくださったら、ヨタさんから、お写真のプレゼントが今回のですね、イベントの様子だったりとか、タヒチの風景のお写真とかもいただけるということなので、ぜひそれいただいた写真をですね、使って SNS とかで拡散とかしていただければと思います。はい、ということで、でもコメントが鳴りやまないですね。もう現地の風を感じることでとても興奮しましたとか。はい。嬉しい、本当に嬉しい。私のスマホでも表示されてて、どんどん表示されてて、もう本当に、はい、やってよかったなと、一つずつコメントを読むたびに思います。本当にありがとうございます。はい、ありがとうございます。ではですね、一旦画面は、この画面をズームをこのまま開放したままですね、皆様とお別れをしたいと思います。ぜひアンケートを答えられてない方はチャットの上の方にまたリンクを貼っておりますので、そちらから遡っていただいたり、あとヨウタさんの、インスタやツイッターチェックされたい方もチャットの方にございますので、ぜひご確認の方お願いいたします。はい、ということでヨウタさん本当に本日はありがとうございました。ありがとうございました。またお会いしましょう。ミンさんが、手を振ってくださってますね。副島様も手を振ってくださってます。はい、ではありがとうございました。